とにかく写真を持ってくるって約束は果たしたぜ。お前が出した条件を完璧にクリアした。ま、その前に契約書も砂にしちまったんだけどな。だが俺はやっぱり盗みはしたくねえ。アゼル、あんただって非合法なことはしない主義なんだろ。責任取って元の場所に返してこいよ。わかりました。でもどうか画像ソフトで僕を消した写真にこっそり差し替えさせてください。往生際悪いぜ。そうですよ、記録は大切なものですから。ねえねえ、いつ行く？みんなで行くんでしょ？エレメンタリースクールの遠足以来のアトランティカ記念博物館、楽しみだな。スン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 。ん？グリム、何地面に鼻こすりつけてんの？俺様のグルメハンターの勘が言っている。この辺にトリュフのごとき真っ黒なごちそうが落ちていると。お前は豚か。ふな、黒いシミーって。グルメハンター、グリム様の鼻はごまかせねえんだぞ。黒い石だと。いただきまーす。これはこってりとしていながらパンチの効いた塩辛さもあり、マニアにはたまらないお味なんだぞ。な、お前また拾い食いしてるのか。もう止めるのもバカバカしいっつうか、やっぱモンスターの味覚ってよくわかんね。あのタヌキ、いつもああして黒い石を拾い食いしてるのか。レオナ先輩、どうかしたんすか？別に、なんでもねえよ。おや、戻ったのか。まさかアーシェングロットとの勝負に勝利するとは。ぼんやりしていそうに見えて、お前もなかなかにくせ者らしい。僕の？別に助言したつもりはなかったんだがな。何にせよこの庭が騒がしくならずに済んでよかった。すまし顔のアーシェングロットが悔しがる顔はさぞ見物だっただろう。僕も見てみたかったな。僕はそろそろ自分の寮へ戻った方が良さそうだ。ではな、おやすみ。どうだ、いたか？いや、こちらにはいらしていないようだ。西校舎の方かもしれないな。ああ、若様、なぜ友も連れずに会室など。貴様が目を離すからだぞ、シルバー。赤子じゃないんだ。大げさに心配しすぎだと思うが。何かがあってからでは遅い。一秒たりとて気を抜くな。貴様、若様の護衛という大役を仰せつかっている自覚があるのか。人間でありながら若様やリリア様に育ててもらったご恩を忘れたとは言わせんぞ。それとこれとは関係ないだろう。魚、こんなに食べきれねえんだよさ。Thank you.
小エビちゃん、アザラシちゃん、おはよう。迎えに来たよ。お出かけしよう。お前らが来るとまた何か取り立てられそうでドキッとするんだぞ。嫌ですね。僕らだって契約違反をしない方に手荒な真似はいたしません。さて本日は見事な晴天、絶好の遠足日和ということで、アトランティカ記念博物館へ遠足に行こう。アズールの手配でアトランティカ記念博物館は僕たちの貸し切りとなっております。アズールは先に出発し現地で僕たちを待っているそうです。小エビちゃんは真面目だな。分かってるって。それじゃあ出発。うわすげえ、中はこんな風になってんだ。伝説の海の王の像か。海の魔女以外にも海底にはいろんな偉人がいたんだな。この王様なかなか鍛えてるじゃねえか。皆さんようこそアトランティカ記念博物館へ。本日はモストロラウンジの研修旅行という名目で貸し切り営業となっておりますので、ゆっくり楽しんでいってください。な、出たなタコ足アズール。と思ったらお前は人間の姿のままなのか。ええ、僕のようにタコ足の人魚はこの辺りではとても珍しいので、こっそり写真を戻しに来たのに変に印象に残っても嫌ですから。そんなに気にしなくても。写真に写っているまん丸おデブな人魚があなただとは誰も気づきませんよ。せっかく帰ってきたんだから、そんな不便な姿じゃなくて元の姿に戻って泳ぎ回ればいいのに。放っておいてください。じゃあ僕は写真をそっと元に戻してきますから。皆さんはどうぞ館内をご覧ください。あっちに人魚姫の銀の紙すきとか展示してあるよ。さっきパンフで写真見たけど、あれどう見ても串じゃなくてフォークじゃね？陸の人間にはそう見えるかもしれませんね。あなたは行かないんですか？疑り深いですね。ちゃんと戻しますよ。昔の写真をすべて消去すれば、僕がグズでのろまなタコ野郎とバカにされていた過去も消えるような気がしていたんです。海の魔女は悪行を働いていた過去を隠すことはせず、その評判を覆す働きをして人々に認められた。僕は彼女のようになりたいと言いながら、結局過去の自分を認められず否定し続けていただけだった。努力？僕が？勝手に美談にするのはやめていただけますか。僕はただ僕をバカにした奴らを見返してやりたかっただけですから。ここにでけえ恐竜の骨みたいのが置いてあったんだぞ。あれは恐竜ではなくシードラゴンという海のモンスターですね。海の魔女の洞窟の入り口はシードラゴンの骨でできていたという言い伝えがあります。あっちに海の魔女の大釜のレプリカとかもあるよ。何？海にも大釜があるのか。海の中でどうやって温めんの？わかんねえ。アズール説明して。いいでしょう。僕のツアーガイド代は高くつきますよ。酸素はうめんだぞ。アトランティカ記念博物館なかなか楽しかったな。昔はめっちゃ退屈なとこだと思ってたけど、久々に行くと結構いいね。陸の世界に慣れると昔の人魚はかなり地上の世界を勘違いしていたことが分かって笑えますよね。フォーク、ああいや銀の紙すきは鉄板ネタだわ。楽しんでいただけたようで何よりです。皆さん長時間慣れない環境にいて疲れたでしょう。そろそろモストロラウンジの開店時間です。
お茶を一杯いかがです？ピュッフー、ちょうど小腹も空いてたとこなんだぞ。俺、スペシャルドリンク。僕は限定のフード付きドリンクセットで。はい、ただいま。なんでこんなに混んでるわけ？おや、早速例の宣伝が功を奏しているようですね。例の宣伝？こないだの騒ぎの後、今後はたとえ契約でも他人の能力を奪っちゃダメって学園長に怒られたんで、アズールポイントカード作ったんだよね。ポイントカードってモストロラウンジの？ええ、600マドルのスペシャルドリンクを頼めば1ポイント、1500マドルの限定フード付きメニューで3ポイント、50ポイント貯めればなんと1回無料で支配人であるこの僕がお悩み相談を受け付けます。それってどんな悩みでもいいのか？例えば勉強の悩みでも？ええ、もちろん。さらにポイントカードを3枚貯めるとスペシャルなサービスが受けられる特典付き。より詳しい情報はこちらのパンフレットかお店のホームページでご確認ください。じゃあ俺もスペシャルドリンク。俺も。僕はフード付きのセットで。早速のご注文ありがとうございます。お前ら、さあジェイド、フロイド、稼ぎ時ですよ。はい。はい。マジフト大会に引き続き期末テストでも我がスカラビア寮の順位が振るわなかったとは由々しき事態だ。ジャミル、ジャミルはいるか？はい、ここに。すぐに寮生を集めてくれ。怠惰な者に楽しい休暇があると思うなよ。かしこまりました。すべては寮長のお心のままに。